ゴミシステムしか作れない老害に出す給料はうちにはないぞ。まともに働きもしないじじいはクビだ。熱血漢の2代目社長は俺のことを古臭い老人だと言って突然クビを言い渡してきた。これは間もなく完成するシステムで、見ていただければ素晴らしいものだとわかるはずです。いや、ゴミに決まっている。定年前のジジイが作った時代遅れのシステムなんか見たくもないんだよ。何を言っても俺が5年をかけて作り上げたものをゴミだ、時代遅れだと蔑み罵倒する。社長は就任以来、新しいやり方と称して自分勝手な指示を出し、社員たちを翻弄してきた。おかげで俺たちは社長の顔色を伺い、ビクビクしながら仕事をする毎日だった。この会社で働いてきた40年間は俺の誇りだったが、2代目社長に代替わりした今では、もうそれも通用しないのだろう。わかりました。今日限りで退職させてもらいますよ。悔しさと寂しさを胸に退職を受け入れる。お前の作っていたゴミシステムは俺がすべて削除しておいた。これですっきりやめられるだろう。会社を去ろうとすると、社長は追い打ちをかけるようにして言い、勝ち誇った高笑いを響かせた。それは大変だ。どうなっても知りませんからね。俺は社長を見限り、会社から立ち去った。俺の名前は関山翔太。システム開発会社に入社して40年余り。俺は開発畑一筋、システムエンジニアとして働き、現在61歳になる。先日、会社を起こした前社長が勇退して、その息子が新社長に就任した。古臭いやり方はどんどん切り捨てていく。今までのやり方にとらわれるな。私が社長になったからには、新しいものに挑戦して必ず業績を上げてみせる。私の手腕を信じてみんなついてきてくれ。就任式当日、自らの熱い思いを高らかに宣言したこの人が2代目である渡社長だ。社長就任式以来、渡社長のことで社員たちはそわそわとして落ち着かなかった。おい、聞いたか？新社長は元エリート商社マンで幹部経験者らしいぞ。そうだったのか。道理で自信満々だと思ったよ。新しいもの好きで熱血漢と聞いていたが、うちのような畑違いの会社でやっていけるのかな。社員たちは何かといえば数人で固まり、声高に渡社長の噂話をしている。そんな中で俺は、入社以来長くお世話になった前社長はもういない。そう思うと、やるせない気持ちになり、心に穴が開いたようだった。渡社長について、とやかく考える余裕はない。俺は前社長がいない寂しさを振り払うようにして、目の前の仕事に集中しようとしていた。社長就任から2週間ほど経ったある朝、渡社長がノートパソコンを抱えて俺のデスクにやってきた。おい、これはなんだ？こんなことをお前はいつもやっているのか？突然大声でがなり立てられ唖然とする俺に、渡社長がパソコンの画面を開いて見せながら、さらに声を荒げる。これを見てみろ。お前のこのまだるっこしいやり方は何なんだ？それは、とある食品メーカーの在庫管理システムで、かなり以前に納品されたものだ。契約額も少なく、
最近は時折アップデートだけしている。顧客にはこんな古いシステムはすぐに使えなくなるとでも言って新しいものを作り直して制作費を上乗せしていけ。これではほとんど売り上げにならないじゃないか。昨年メーカー側に新しいシステムを提案していますが、予算もないし今のところ不便もないので新しいシステムは必要ないと言われています。無理強いはできかねます。新しいシステムは当然便利だが、それを追求していけばキリがないし、顧客側は費用がかさむ。今後顧客と長く付き合っていくためには、相手側の要望とよくすり合わせていく必要があり、そう簡単に新しいものを推し進めるわけにはいかない。だが、渡社長はそこのところを今一つ分かってくれていない。しかも驚いたことに、渡社長はこうして小さなことまで一つ一つ調べ上げて、社員たちに指示を出してくるのだ。何を言っているんだ。そんなやり方では業績は上がらない。お前は社長の俺に逆らうのか？いいえ、そんなつもりは。今まではできるだけ相手の意向に沿うようにしていました。ですが、渡社長がそうおっしゃるのでしたら、適宜新しいものを提案していきます。そうだ、生ぬるいことをしていたら、この先やっていけないぞ。どんどん新しいものを作るんだ。まったく役立たずめ。渡社長はひとしきり俺に文句を言うと、捨て台詞のような言葉を吐いて立ち去っていった。商社マン時代、渡社長はきっと相手を押し切るような仕事をしてきたのだろうが、俺たちは俺たちのやり方でこれまで仕事をつないできた。それを説明しても聞く耳を持たない渡社長に、俺は仕方なく付け焼き場のようなことを言ったが、渡社長はそれを信じたのだろうか。新しくて大きい仕事をしていかなければ業績は上がらない。古いものにとらわれるな。渡社長はその後も突然やってきては、社員たちにさまざまな細かい指示を出してきた。その中には、大口の顧客だけを大切にして、小口の顧客は切り捨てろと言わんばかりの指示もあり、社員たちは困惑させられた。うちの会社は、大手金融機関の決済システムから、小さな企業の顧客管理システムまで、今まで大小にかかわらず様々な仕事を受け入れてきた。渡社長の指示通り、小さい契約を適当にあしらったり切り捨てたりすることは、以前からの顧客とのつながりを軽んじることにもなる。大小にかかわらず、どんな仕事も丁寧に対応し、そして顧客とのつながりを何よりも大切にしていく。それが俺たちの今までのやり方で、前社長の方針でもあった。しかし、渡社長は今まで俺たちが大切にしてきたものなどお構いなしなのだ。それが渡社長の宣言した新しいやり方なのかもしれないが、前社長時代から長く勤めた俺にはどうにも受け入れがたいものがあり、思い悩む日々が続いた。無駄な残業はするな。タクシーは使わずに電車で行け。渡社長はその他にも業務の細部にわたり口出しをしてきた。俺たちは時折残業もするし、必要ならタクシーにも乗る。しかし渡社長はそのすべてを無駄だというのだ。渡社長は経費削減とでも言いたいのだろうが、自分はハイヤー通勤をして頻繁に高級焼肉の領収書を経理に回しているらしいじゃないか。信じられないよな。
自分には甘く人には厳しいってやつか？俺たちを何だと思っているんだ。社員たちは相変わらず渡社長の話に余念がないが、最近は噂話というよりもっぱら陰口ばかりだ。渡社長は新しいやり方と称して自分に都合のいい矛盾した指示を出し、社員たちを振り回して自分だけはいい思いをしている。そんなことでは誰もついては来ない。社員たちは渡社長が姿を現すたびに顔色を伺い、ビクビクしながら仕事をして、いなくなれば陰口を叩く。それが日常的になり、理不尽な渡社長に対する不信感が社内全体に広がっていくのに、そう時間はかからなかったと思う。そんなある日、渡社長はまた開発部にやってきた。聞いてくれ。マレーシアの企業からシステム開発の大口案件を受注した。我が社がグローバルな展開をする先駆けにもなるだろう。心して取り掛かってくれ。どこから探してきたのか、渡社長は新しい挑戦と称して海外企業から案件を持ち込んできた。マレーシアからって突然どういうことですか？うちの会社は今まで海外企業と取引をしたことがありません。情けないことを言うな。この大口案件が成功すれば我が社はさらに業績が上がる。チャンスを逃すんじゃない。分かっているな。渡社長の押し切るような言葉に開発部の社員たちは心配そうに顔を見合わせる。すぐに相手側から連絡が入る。関山、君はベテランなんだし頼んだぞ。これを見ておいてくれ。渡社長は突然俺に話を振ってきて、得意げに分厚い英語の契約書を俺のデスクに置くと、俺の肩をポンと叩き、静まり返った開発部の部屋をさっさと出て行ってしまった。新規開拓の大口案件なら本来ありがたく受けるものなのだが、渡社長の独断で何の確認もなく持ち込まれて戸惑ってしまう。俺たちは現在の仕事もある中、今すぐ新しい仕事をする余裕はない。それに大口案件を取り付けて渡社長は得意になっているのだろうが、うちの会社は海外企業と取引など初めてで、英語が堪能な社員もいない。正直この案件は話を進めることさえ危ぶまれた。俺は目の前にある英語の契約書を見つめて途方に暮れた。関山さん、マレーシアから電話が入っています。その翌日、隣席の社員が恐る恐る俺に国際電話を回してきた。担当はベテランである俺が引き受けることになったが、学校の教科書レベルの英語しかできない俺には日常会話も怪しいレベルで仕事などできるはずもない。悪いが電話を代わってくれないか。英語が聞き取れない。君は海外によく行くじゃないか。相手の英語は訛りが強く、俺には全く聞き取れないものだった。どうしようもなく若手の社員に助けを求めるが、やはり英語が堪能なわけでもなく、みんなお手上げ状態で話は全く進まない。結局メールでやり取りをして翻訳サービスを使い、なんとか対応することにして、俺はやむなく少しは英語がわかる社員に担当を渡した。なんだお前たち、あたふたするな。最初からうまくいくはずもないだろう。苦労を乗り越えなくては何もできないぞ。現場は大混乱だというのに、渡社長は俺たちに丸投げで、細かい説明やフォローを入れる様子もなく、まるで人事だ。
一体渡社長は何を考えているんだ？自分が持ち込んだ案件で俺たちがずっとバタバタしているのに。それでも面と向かって俺たちは文句を言えるはずもなく、渡社長の姿が見えなくなるとみんなは愚痴を言い出した。開発部だけでなく他の部署も散々理不尽な指示を出されて不満が溜まっていたと思う。みんな自分の仕事で手一杯のところに渡社長が突然やってきては仕事を増やし勝手な指示を出すのだ。そんな状態は続いていき、社員たちの渡社長に対する不信感は募るばかりで、社内の雰囲気はさらに悪くなっていった。それから1ヶ月ほど経ったある朝、渡社長が俺のデスクにやってきた。関山、お前は一体何をしているんだ？何をと言われましても。渡社長の冷ややかな態度に俺は嫌な予感しかなかった。ここ数年の我が社での開発、納品したシステムを見たが、お前はヘルプ程度でまともにシステム開発に加わっていないだろう。この前の海外案件も他の社員に押し付けたそうじゃないか。一体どういうことなんだ？渡社長は俺のデスクに手をつき、睨みつけてきた。いえ、私は自分の仕事が忙しくて、最近はなかなか。言い訳をするな。老いぼれは時代遅れでついていけないから、部下を顎で使って自分は何もしないで楽をしているだけだろう。渡社長が大声で俺の言葉を遮り、どんと大きな音を立ててデスクに拳を叩きつける。今まで下を向いてじっと俺たちの話を聞いていた社員たちが顔を上げ、一斉にこちらを見た。俺が何もしないで楽をしている？その言葉を俺は信じられない思いで聞いた。俺は渡社長の思いつきで散々振り回されていい迷惑を被っているというのに、よくもそんなことを言えたものだ。今日も今日とていきなり俺の仕事にケチをつけてきて、また何か新しいことでも企んでいるのだろうか。何もしないだなんて、これを見てください。俺は仕方なくパソコンを開いて渡社長に見せた。やりたい放題の渡社長に言われっぱなしではいられない。なんだそんなもの、見る価値もない。ふん。渡社長は俺が開いたパソコンの画面を一別すると、おもむろに電源ボタンを押してしまい、満足そうに鼻で笑った。ああ、何を？いいか、ゴミシステムしか作れない老害に出す給料はうちにはないぞ。まともに働きもしないじじいはクビだ。俺は真っ暗になったパソコンの画面を見て言葉を詰まらせたが、渡社長は勝ち誇ったように突然首を言い渡してきた。そんなゴミだなんて、これは私が5年前から手がけていて間もなく完成するシステムです。見ていただければ素晴らしいものだとわかるはずです。いや、ゴミに決まっている。5年もかかっているようじゃ、もう時代遅れだな。定年前のジジイが作ったシステムなんか見たくもないんだよ。いやらしい笑みを浮かべる渡社長のその表情からは、俺に対する憎しみさえ伺える。いくら訴えても、きっと渡社長は俺の作ったシステムをゴミだと決めつけ、俺を陥れるつもりだ。そんな古臭いシステムを5章大事に取っておいても仕方ないから、お前と一緒にお蔵入りっていうのはどうだ？このシステムをお蔵入り？ああ、それがいい。
お前もこの大事にしているシステムと一緒なら寂しくもないし、ちょうどいいだろう。渡社長は相変わらずヘラヘラと笑いながら俺の顔を覗き込み、まるで俺をもてあそんで楽しんでいるかのようだ。システム開発は納期を急がされるものもあるが、本来はこうして時間をかけ、顧客と細かく話をすり合わせて完成させていくものだ。渡社長は普段細かいことまで指示してくるが、やはりこの業界では素人で何も分かってはいないのだ。何を言い出すんですか。このシステムは時代遅れでもないし、古臭くもありませんよ。お蔵入りなんてとんでもないことです。老いぼれじいさんはずいぶん威勢がいいじゃないか。お前ごときが新しいシステムを作れるはずもないだろう。そんな役立たずのオンボロシステムはゴミ箱行きがお似合いだ。やめてください。このシステムは俺がやっとの思いで作り上げて完成間近なんです。もうお前の古臭いやり方にはいい加減うんざりなんだよ。悪あがきはやめてさっさとこの会社から出て行ってくれ。下り顔で俺の作ったシステムを古臭いものだと決めつける渡社長に俺は抵抗を試みるが、渡社長は全く動じる様子もなく、今度は俺を鋭い目つきで睨みつけた。なあ、お前は去年60歳で退職するはずだったのに、親父がお情けで定年を延ばしてやったらしいじゃないか。だったらもう、いつ辞めてもいいだろう。いいえ、前社長からは、まだまだ辞めてもらっては困ると言われていたんです。とにかく私はこの5年越しのシステムを完成させなくてはならないのです。黙れ。お前は往生際が悪いな。年寄りがいつまでも会社に居座ってみんなが迷惑しているのがわからないのか。ずうずうしいやつだ。渡社長は俺の話など全く聞く気もないようだ。開発部の社員たちも固唾を飲んで俺たちの会話を聞いているが、渡社長はそんなことは気にも留めずに俺を罵倒し続ける。そうですか。わかりました。そんなに私を辞めさせたいのなら、今日限りで退職させてもらいますよ。それでいいでしょう。売り言葉に買い言葉というわけでもないが、俺は渡社長のクビ宣告を受け入れることにした。渡社長は就任以来、新しいやり方と称して自分勝手な指示を出し、俺たちを翻弄してきた。その上、俺が長年かけて作り上げたものをゴミだ、時代遅れだと蔑まれ、もうたくさんだ。前社長時代からお世話になり、システムエンジニアとしてこの会社で働いてきた40年間は俺の誇りだったが、渡社長に代替わりした今ではもうそれも通用しないのだろう。関山さん、待ってください。退職だなんてやめないでください。そうですよ。関山さんの仕事は素晴らしいものです。やめてしまったら私たちが困ります。いつの間にか俺と渡社長の背後に数人の社員が神妙な表情で立ち尽くし、口々に俺のことをかばってくれる。なんだお前たち、社長の俺に逆らったらどうなるか分かっているだろうな。お前たちも一緒にクビになりたいのか。さっさと仕事に戻れ。意を決して俺をかばってくれたであろう社員たちは、渡社長の言葉を聞いて、はっとしたように目を見張り後ずさりした。みんな、ありがとう。私は大丈夫ですから、仕事を片付けたら帰ります。俺は立ち上がり、援護してくれた社員たちに頭を下げた。これ以上騒ぎを大きくして、他の社員たちまで
この騒ぎに巻き込みたくはない。わかってくれたか？俺に逆らうやつはこうなるんだ。よく見ておけ。じじいが片付いてせいせいしたよ。社員たちも引き下がり、渡社長は気が済んだのだろうか、高笑いを響かせながら立ち去っていった。この嫌な笑い声を聞くことも今日限りだと思えば何でもない。この人は自分のことしか考えず、人の心がわからない気の毒な人間なのだ。俺は仕事の整理をして私物をまとめると、開発部の社員たちに挨拶をして部屋を出た。社員たちとの突然の別れは辛いものだったが、俺は渡社長に退職すると啖呵を切ったのだし、その決意にも変わりはない。だがこの40年、心血を注いで勤めた会社を辞めるには、なんともあっけない展開に、俺はわびしい気持ちになり、とぼとぼと廊下を歩いた。おい、関山。俺が肩を落としてエレベーターを待っていると、背後から渡社長のダミ声が響いた。いいことを教えてやるよ。お前の作っていたゴミシステムは、たった今俺がすべて削除しておいた。どうだ？これですっきりやめられるだろう？驚いて立ち尽くす俺を見て、渡社長はまたしても勝ち誇ったようにニヤニヤとして近づいてくる。その顔は何とも醜いもので、俺のわびしい気持ちなど吹き飛んでしまった。削除？それは大変だ。どうなっても私は知りませんよ。俺は冷たく言い放つ。この人は俺をクビにするだけでは飽き足らずに俺を追ってきたのだろうが、今日で退職する俺にはこの会社で何があろうがもう関係のないことだ。目の前に立ちはだかる渡社長を俺は払いのけると、エレベーターに乗り込み会社を後にした。俺の携帯に渡社長から着信があったのはその翌日の朝だ。俺をお払い箱にした昨日の今日だというのに、渡社長は一体何の用があるのだろう。昨日の騒ぎを思い出し、俺はすぐさまスマホの電源を切った。渡社長からの着信履歴が200件を超えているのに気づいたのは、昼過ぎに俺がふとスマホの電源を入れた時だ。おびただしい数の着信履歴を見ていると、再び渡社長からの着信が入った。あまりのしつこさに恐ろしいものを感じ、俺はやむなく通話ボタンを押した。おい、関山か？なぜ電話に出ないんだ？大手銀行から次期システムの納期を早めてほしいと連絡が入っているぞ。先方はお前が担当だと言っている。早く対応しろ。渡社長の相変わらずのいたけだかな物言いに俺はうんざりした。朝からこのことで200件もの電話を渡社長は入れていたのだ。何を言っているんですか？私はもう退職したんですよ。今さら何もできません。銀行側から急いでほしいと再三連絡が入っているんだ。一体どういうことなんだ？渡社長は苛立った様子で声を荒げていく。渡社長は業務について細かく調べ上げて散々社員たちにケチをつけていた。しかしこの契約は前社長自身が直接取り付け、俺に制作を依頼していたので、納品前ということもあり把握できていなかったようだ。昨日あなたが削除したシステムが私が5年かけて制作していたその大手銀行の次期基幹システムですよ。システムがなくなって
先方もさぞお困りになるでしょうね。あのゴミシステムが大手銀行の？まさか、そんな。そのまさかですよ。ですから前社長からもどうしてもと引き止められて、私は定年を延ばして制作を続けていたんです。本当にあなたは何も知らないんですね。自分でまいた種に驚いて言葉を詰まらせる渡社長をいい気味だと思い、俺は意気揚々と事情を説明する。あのシステムは100億円規模の開発でしたが、昨日あなたが勝手に削除してしまった。残念ですが、もうどうにもなりません。私はもう退職した身ですし、社長のあなたにあとはお任せしますよ。おい、そんな大口の契約とは俺は聞かされてないぞ。お前、もう一度会社に戻ってシステムを復活させろ。渡社長は自分がシステムを削除したことがどれほど大変なことなのかようやく分かったようだ。それでも自分に非はないと言わんばかりに俺を命令口調で怒鳴りつける。自分のしたことを棚に上げて役立たずの老人だと罵り首にした俺になんとかしろとはよく言えたものだ。ですから私はもう退職したんです。本当に知りませんよ。だいたい私をクビにしたのはあなたでしょ？忘れたんですか？そんなことどうでもいいだろう。とにかく早く会社に来い。削除したシステムを復活させるんだ。いい加減にしてください。すべてあなたがまいた種なんですよ。ご自分で何とかしてください。おい、関山、頼む、何とかしてくれ。渡社長の声はだんだんと必死なものになっていき、いつも偉そうに俺に命令していた渡社長のものとは思えない。だが、そんなことはもう俺の知ったことではない。もう渡社長とは二度と関わりたくはない。いつまでもありえないことを電話の向こうで叫び続けるので、俺は通話を切り着信拒否にした。さて、それから数ヶ月後、かつての同僚から連絡があり、その後の会社の内情を伝え聞いた。何でも渡社長は例の大手銀行のシステムを納品しなかったことで数十億円の違約金を請求されたそうだ。絶体絶命の渡社長は起死回生を図ろうとマレーシア企業のシステム開発を何とか納品したそうだが、支払いが行われないまま相手企業は倒産して経営陣は姿をくらましてしまい、事態はさらに泥沼に。その後、あまりのことに会社では臨時の取締役会が開かれ、役員全員一致で渡社長は社長職を解任され、会社を追放されたそうだ。渡社長は父親である前社長からもさじを投げられ感動され、今では住むところもなく職探しをしながら知人の家を転々としているらしい。すべては渡社長の自業自得とも言えるもので、同情の余地はないだろう。そして会社は業績が落ち込み、それを懸念した退職者が後を絶たないそうだ。お前もクビになって気の毒だと思っていたが、かえってよかったかもしれないな。同僚は俺にそう言って、自分も転職先を探していると教えてくれた。俺はといえば、これまでの実績がものを言って、俺の退職を知った複数の会社からすぐに誘いを受け、現在は大手のグローバル企業で働き始めている。現在の会社は海外案件も多いが、大手企業ということもあり、
システムエンジニアの俺が自ら英語を話したり翻訳する必要もなく、システムの制作に専念できる環境だ。そして以前の会社で手掛けていた大手銀行のシステムは現在の会社で契約を交わし、俺が請け負うことになったが、やはり大手企業の技術力もあって、さらに補強されたシステムが完成した。システムエンジニアとして当然のことでもあるが、俺は不測の事態に備えて全てのデータをバックアップしておいたのが功を奏したのだ。再就職先では渡社長の会社より様々な大きい仕事をする機会にも恵まれ、仕事の幅も広がった。どこで何が起こるかわからないとはこのことで、俺は渡社長から会社をクビにされたことで、皮肉にも新たな道が開けたと思っている。俺はこのチャンスを生かし、これからも天職であるシステムエンジニアの仕事を続けていきたい。